20分発、屋根裏、木の裏、岩に湯で、縁島方面行き、快速線をご利用のお客様は、第一桟橋、千鳥にご乗船くださいませ。まもなく入港いたします。17時20分発、友浦、木の裏、岩に湯で、縁島方面行き、快速線をご利用のお客様は、第一桟橋、千鳥にご乗船くださいませ。